たった今貴様にとっての秘宝が一つ追加されたぞ。何？証拠だ。なるほど。それが1分間限定とはいえ、メリオダスとゼルドリスを打ち倒した力か。面白い。その力、どれほどのものか我自らが吟味してくれよ。ここが魔人王。ここが魔人王。エスカドール、僕らも加勢するよ。邪魔は許さん。ようやくこの時が来た。エスカノール。味わうがよい、人間。これが魔人王の力ぞ。出来損ないの我が息子とは別次元であろう。だが痛みだけだ。貴様の一撃からは何の思いも感じる。わけのわからぬ妄言を。問題は時間だろうが。褒めて使わず、この我と対等に渡り合える人間が存在するとは。だがやはり貴様に勝機はない。時間切れだ。友よ、これでようやく誓いを果たせる。エスカノールに何が起きたの？どうして1分を超えてザ・ワンを保っていられるんだ？エスカノール、お前まさか。では罪状を読み上げる。王国周辺の町において幾度も民草に恐怖を与え、現場に駆けつけた王国聖騎士たち、並びにザラトラス聖騎士長への過剰な暴行。大丈夫か兄貴？しかし本当にあれは日中に見た男と同一人物なんだろうか？さらには国王陛下の御前に引き立てられた際の不遜な態度と言動、よってここに判決を言い渡す。傲慢極まりなき罪人エスカノール、鞭打ち戦火及び卓刑に処す。はいや、待ってください。僕はですね、村を困らせていた怪物をやっつけただけでして、そしたら村人がなぜか僕を怖がってしまい。本当です、国王様や聖騎士様への暴言や暴行は違うんです。あれは僕であって、僕じゃ。意義があるならばはっきり申せ。いや、意義はありません。どうか僕を。こいつの身柄は俺が引き受ける。ねし、自ら手放そうとしていたこの命、大切な友のためにかけること。俺はサンシャインの魔力じゃねえ。え？エスカノールは自分の全生命力を魔力に変換している。あいつは自分の命を燃やし尽くすつもりだ。Yeah.
エスカノールは自分の全生命力を魔力に変換している。あいつは自分の命を燃やし尽くすつもりだ。エスカノール、そんなダメだよ。それじゃエスカノールが死んじゃうよ。早く止めなきゃ。ここまでだ。消えよ。カウンターパニッシュ。パニッシングキル。ファイトファイヤー、ウィズファイヤー。何の真似だ。邪魔立て無用と言ったはずだ。てめえこそ何の真似だバカ野郎。どけ。どいてほしけりゃ力ずくでどかしてみるんだな。俺はこんなことをさせるために七つの大罪に誘ったわけじゃねえぞ。覚えているか。我がまだ己の力を使いこなす術も知らず暴走していたあの頃、何度も貴様に愚の根も出ぬほどに叩きのめされたことを。おこがましくも貴様はその小さな体を張ってサンシャインを使いこなす術を我に教え、生意気にも貴様は孤独だった我に心地よい居場所を与えた。貴様にわかるか、それがどれほど嬉しかったか。わかるよ、エスカノール。獣よ、奴らの臓腑をえぐり出し食らい尽くせ。我はもうずっと己の心に誓い続けていた。エスカノール、かつて手放そうとしていた命、貴様のために、仲間のためにかけることは。お前が俺たちのために命を張るってなら、俺たちもお前のために命を張るのが筋ってもんだろ。そういうことだ。君はとっくに一人じゃないんだ。貴様ら、行くぞ。
マーリン、バン、ゴーセル、キング、ディアンヌ、団長、許せ、我はもはや後には引けぬ。よって今から貴様ら全員に命令を下す。我も共に戦うことを許してください。俺たちは最後の最後まで仲間だ。わかるさ。俺は兄者を信じているからな。お見のすネビュラ、ゼルドリス様まで本気でこの父を。言ったはずだ、あなたを倒すと。魔人王がゼルドリスから分離しかけているのだろう。ゼル！おいのうつも手放して回るものか。あ、残念。ほらよ。ナイスバン。サンキューアバディンエール、10杯おごりな。よかった、ありがとう。本当に俺はゼルドリス、やったな。お前は親父に勝ったんだ。